酒を。ああ、気が利くな。どれん、ん,ん、酔い酒じゃ勝ち戦の時は、こうして飲んだものよ。アシナ州の皆でな。国取戦のアシナ州。くっ <laughs> 国取か。 取られたものを取り返したまでよ。それは。もともと、このアシナは、我らアシナ衆が暮らす地じゃった。源から流れ譲る水、それをこよなく愛する民じゃ。たぅゆえに酒もうまいじゃが、 我らは異端、そして弱い民じゃった。当然に蹂躙され、服従を強いられた。ずっと長い年月な。源の水を祀ることすら許されぬ。<laughs> そのざまでは、うまい酒を飲んでも、誠には酔えぬ。 だが、世が乱れた。ああ。日の元の乱れが、この人死に耐えぬ戦の炎が、ひとたびは後期となり、国取りを果たした。だが、今は死地にある。ねえ、へっ、皮肉なことよ。 お主、わしのやった酒をわしに飲めと言うのか。<laughs> 気に入った。もらおう。<laughs> <laughs> やはりこれじゃ。時にお主、源一郎はどうじゃったどう 刃を交えたのじゃろうただ強かったそして異様な技をほう巴の雷とは一体 <laughs> それはもう源一郎の死の技じゃなかなかに面白かったであろう死とは巴 あれほどの使い手はそうはおらぬ。まるで舞のようにあの女は戦う。あやつの瞳を覗いておると、皆そこに引き込まれるような心地がしたものよ。<laughs> 見惚れて切られそうになるなど、この一心、長く生きたが、 あのひとたびのみじゃ酒をおおセキロー気が利くのおお猿酒ではないか、うん、うん、うんうん、か火をふくとはこのことよ お主、この酒の別の名を知っておるか知りませぬ。知らぬかこいつはな、修羅酒とも言う。うん、昔、わしは、修羅を。いや、修羅のごときものを切ったことがある。それは一体 切り続けたものはやがて修羅となる。何のために切っていたか。それすら忘れ、ただ切る喜びのみに心をとらわれるのじゃ。お主の目にも修羅の影があるぞ。うん、せいぜい、わしに切られぬよう。肝に銘じろ。 ほう、流線か。でかしたぞ、赤野。んんん <laughs> たまらぬ。くははは。この流線をわしが手に入れると、嗅ぎつけた馬鹿者どもが飲ませろと集ってきたものじゃ。馬鹿者ども 酒飲みながら十文字槍を手放さぬ馬鹿者に、人の酒を現実でかすめ取る馬鹿者、杯片手に作りかけの義手をいじっておる馬鹿者。それから、でかい図体ですぐに真っ赤になる見かけ倒しのフクロウもな。それは。<laughs> お主の父もまたバカ者じゃったわ。不思議に死なぬもよ。うん